ほーい。すごいな、人が多いですね、今日。ちょっとすげえ人だ。はあ、パラダイスだ。最高だ。涼しい。ビール飲みたい。
く思春期に無駄に恋愛に悩んで近くの河川敷で星を眺めてましたよ。眺めながらはい、勃起とかして。そうですね。バカじゃないですか。いやー寒いですね。でもこれがいいじゃないですか。暑いよりはな。いやー全然いいよ。あんま虫もいないし、俺も買ったんでチケット。あーパラダイス。あーすっきりした。戻るか。あたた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 。お、なんか取れた。新しい技で怖いな。失礼します。うん。味は間違いない。うわ、うまっ。うん。うん。生麺っぽいな。うん。なかなかこれだからありましたね。そうでしたね。いやでも綺麗だな。抜け感がやばいな。クロワッサンがいいし。うん。うまい。揚げあんパンマジでうまい。うん。やばい。あーすっきりした。いい天気だったな。なんでいい天気でしたね。